にちは、よりみつあがるしほです。はい、ということで今回はですね、今回は久々の対決企画でございます。その名も VS しほ、みみが着る洋服を選べたのはどっちかということでですね、今回シーンでね、全身コーデをママと私で1コーデずつ組んでみましたので、みみちゃんはね、どちらを気に入るのかちょっとね、対決していこうかなと思います。はい。でね、組んだって言っても、リミちゃんを持って組んだので、ちょっとね、リミ要素っていうか、そうリミちゃんの好みに合わせたコーデの組み方をしております。一応ね。はい。はい。でね、事前に、こっち私が選んだ、こっち、ママが選んだって言っちゃうと、不公平っていうか、そう、なんかちょっと情が入っちゃう。市場がちょっとリミちゃんにも入っちゃうかなと思うので、今回はね、どっちが選んだとか言わずに、やっていこうかなと思います。はい、じゃあね、お視聴者の皆様には早速ね、ちょっと選んだものを紹介していくんですけど、リミちゃん今学校なので、そう、私ね、授業参観で振り替休日なんですよ今。そうなんです。幸せなのでね、事前にちょっとゆっくり説明をね、はい、先にしちゃって、はい、リミちゃんほらあんまり喋るの得意じゃないから、はい、とりあえず来て選んでもらうのはリミちゃんがもちろんいてやってもらうんですけど、説明は私たちの方でね、やりたいと思います。じゃあまずね、私が選んだ人を、ね、はい、お願いします。紹介していきますよ。はい、ちょっとね、ちょっとね、上はちょっと文句があるけど、まあちょっといいや、早速紹介していきます。はい、今回ね、3点買いました。で、まずね、トレーナーです。リミちゃんは黒とかグレーとかシンプルなトレーナーで、ダボっとしたのが好きなので、ちょっとね、今度大きめを買いました。じゃーん。でね、そう、聞いて、こんな感じのトレーナーで、すごいシンプルなんですよ。この表にしか文字がないシンプルなトレーナーなんですけど、私ちょっとね、このね、オレンジがね、結構蛍光だったの。うん、実物だ。そこがリミちゃんどうかなとか思っちゃって、ちょっと怪しいよね。結構蛍光やだ。何これ。絶対言うんだけど。何これやだ。絶対、ちょっと待って、写真はね、そんなに蛍光じゃなかったの。言い訳させて、ちょっと。でさ、めっちゃさ、シンプルなさ、デザインで可愛いとか思って。でもきっとカメラ越しでもさ、そんなには蛍光っぽくないけど、なんか、そう、実物見ると結構蛍光っぽいんだよね。結構ってくるの蛍光でして。あ、でも可愛い。私は可愛いけどね。ちょっとこれをね、リミちゃんがね、どう捉えてくれるかがポイントなんですよ。可愛いって思ってくれるとか、それもちょっと派手だな、ちょっとうーってなるのかなって、そこがちょっとまあ、駆け引きですよね。ちょっと攻めました、私。で、結構ね、ダボっとしてて、私でもね、丈がね、ほら、結構長くない？リミちゃんが着たらもっと大きいと思うので、まあそこのね、丈の長さとかは、すごいね、好きなんじゃないかなと思います。長いの好きだからね。そうそう。でね、次、下。そう、リミちゃんね、短いの履かないんですよ。そう。で、長いズボンしか履かないんですよ。で、これ大人用だったんで、ちょっとサイズが分かんなくて、まあ、一番ちっちゃいの買ったんですけど、長さがちょっと引きずっちゃうかなとかもちょっと心配は。ジーンズがさ、折れるからね。そうね、折れればいい、ね、うん、折れそうじゃん。私も今折ってるし、全然折れればいいんですけど、でね、トレーナーのここが青なので、今回ちょっとね、濃いのとジーンズを選んでみました。こういうさ、薄い色じゃなくて、こういうちょっと深いっていうの、ちょっと濃いね、色を選んでみました。ズボンね、はい、ウエストがね、合えばいいけどね、サイズ的に。どういうかもね、うん、これね、なんかね、そう結構長いかもしれない。まあ大丈夫、終われば大丈夫、そこら辺は全然大丈夫。うん、しーちゃんでも長い？ちょっと待って、合わせてみるね。うん、私がこれで、あ、長いかもしれない。ちょっとやっぱでも2個ぐらい別に折ってもさ、うん、大丈夫じゃない？普通私がね、今ね、こうテーブルがない、テーブルがない、
こんな感じで、うん、私がぴったりちょっと長いぐらいなので、うん、そうだね、ちょリミちゃんやばいかもしれない。まあダメって言ったらしほちゃんがね吐くしかない、ね、ああ責任を持ってああで最後最後帽子ですね。リミちゃんニット帽が好きなんですよ。で2年ぐらい前からかな、すごいニット帽を冬の時期かぶるようになってて、今回ね、冬ってないよね、ないからか。そうだよ、夏で着ないでしょ。そうだね、冬だよ。こっからの時期多分またねニット帽が恋しくなってくるかなって思ったので、なんか最近流行ってんのかな分かんないけど、猫耳ニット帽をね買ってみました。え、可愛くない？リミが着たら絶対着たらっていうか、リミがさ被ったら絶対可愛いよね、うん、こんな感じの黒のニット帽。ちょっと待って、私今ちょっとかぶれないじゃん。あ、どう？え、かわいいかわいい。え、かわいい。いい感じじゃないですか。いい、これもね、リミちゃんにかぶってもらおうかなと思います。ということでね、私が選んだ服は以上でございます。次はね、ママが選んだお洋服をね紹介していくんですけど、ちょ、ママが選んだのでちょっとよく魅力がわからないというか、なんというか待てよ、代わりにちょっと紹介してください。でもしーちゃん知らないの、ママが。そう、知らないの私。そういうジャクメクエストレーナーね。あ、結構分厚いね。え、分厚いね。なんか変わってるんだよ。え、何これ、ちょっと待って、何これ、ちょっと見てみて。え、何これ、なんか変わってるんだよね。え、でかっ。で、裏がね、ニット素材になってて、そう、表が、腕がニットで、え、可愛くない？ここがすごいトレーナーみたいな生地ですね。なんか変わってるんだよね。え、超変わってるよ。え、でもなんかちょっとでかい。え、他にないデザインで可愛いやん。ちょっとでもでかそう。ちょっと大きい。私でも大きいから。うん。リミちゃんワンピース。でかい感じ。ねえ、結構大きいかもしれない。うん。まあまあまあ。まあまあまあ、リミちゃん大きいの好きなんで、うん、この辺は良さしましょう。え、かわいいよ、ママ。うん。うん。でもなんかちょっと写真より大きかった。うん。あんま、実物の方がちょっとでかかった。やばい、これ買っちゃうぞ。やばい。買っちゃうぞ、これ。次これ、あ、ズボンだ、黒いズボン、あ、すごいシワクチャ、ちょっと待って待って待って、めっちゃシワクチャなんだけど、なんかね、やばすぎ、やばくない、このシワ、やばシワシワシワなんだけど、え、このシワやばいし、しかもね、すっごい薄いのねえ、ちょっとディスらないでくれる、そこからして、ちょっとね、それね、画面越しじゃね、わかんないかもしれないけどね、うれしい、うれしそう、なんでそんなうれしそうなの、ま、マジで薄い、え、こんな薄いとは思わなかった。え、ちょっと待って、やばくない、薄くない、すごい、透けるかな、ほら透けはしないでしょう。しばしこれアイロンするのありだよね、ありや、あ、でも丈的にはいい感じじゃない、ほら、お、いい感じかもしれない、リミちゃんに、ね、ね、いいかもしれない、シワ伸ばせばきっと見た目も変わるよ、薄いけど、薄いけど、薄くてもいいんだよ、可愛ければまだあるからねえ、こっち、これ、何これ、バッグです、え、バッグ選ばなかっただけじゃん。リミちゃんはね、あのカバンが好きじゃなくて、いつもなんかスマホしか持って出ないから、うん、スマホ入れるなんか可愛いのがあったらいいかなと思って、うんうん、なんかスマホだけ入れられるような、可愛くない？なんかこういう感じのね、モコモコで、あのね、ポシェットですね、はい、でここにねボタンがついてて、うん、一応あとね、ポケットがついてないのか。じゃあ裏地か。裏地、裏地。じゃあほんとスマホがツンと入れられる感じだね。うん、そうね。スマホ入れて、うん、ここにね、あの、ボタンがあるので、うんうん、一応中身は出ないものになってる。そうね。はい。こんな感じで。あ、かわいいね、これは。かわいいじゃん。かわいい。紐はね、まあ、ちょっと調整できるとして、うん、もこもこの。で、かわいい、普通に。かわいいでしょ、うん、これを斜めにかける感じ。
もうね、ちょ、ギター。ギターに触っちゃう。いいじゃん、いいじゃん。いいじゃん。え、まだある？え、まだ、そうそう、それ。それどうかなぁ。これがラストですね、うん。ママの選んだラスト。あ、帽子。なんかでかくないのね。帽子やちょっとかぶってよ、ちずちゃん。なんかね、クマみたいな耳がついて、まあ、耳かぶりだね。よし。ない方がいいかな。え、これない方が可愛い。ない方がリミちゃん好きかもね。あったら嫌がるかな。え、でも可愛くない？どう、可愛い。可愛い。ありがとう。え、これにさ、これ。これにさ、これです。これさ。斜めだけ。ちょっと。え、ちょっと何かが違う。何かが違う。え、なんか違うんだけど、そうそう。あれあれなんて、あれ、あらら、あれ、まあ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 、まあ、何かが違う帽子でしょ。ちょっとな、色がちょっとあんま違うカバンでしょ。生地が薄くてシワシワのやつでしょ。え、なんかちょっと大きくて、なんかが違うトレーナーでしょ。でもこのトレーナーとさ、帽子色合ってない？ほら、え、合ってるくね。やだ、合ってない？合ってるでしょ？どう？え、可愛くない？お前。リミちゃんなら可愛いから。モデルの問題？待って、私、あれ、やだ。あれ、あれ、モデルの問題？ちょっとやばい。やばい、やばい、やばい。え、絶対もう負けてるでしょ、これ。いや、ごめん、今日勝っちゃうかも、私、やばい、やばいよ、どうしたらいいの？ごめん、勝っちゃう。え、そっちの方が可愛いかも。ちょっと。ということで、勝利を達成しました。そのね、続きは、CM の後で。CM ないんだけど。はい、で、リミちゃんのね、お洋服。まあ、ママとしーちゃんが選んだんですけど、まあ、どっちがどっちっていうのは教えてないので、どっちのねコーデが気に入ったか。どっちかから順番にまず見ていこうか。じゃあそっちから見よう。バイバイ。2個しか。え、じゃん、じゃん、しーちゃん。わかんない、なのかもしれない。これ絶対しーちゃん、多分。はい。どんどん見てってください。ママとしーちゃんも全部見てるから。デニム。デニム。ドボドボじゃないけどね。かわいいね。猫耳。猫耳の帽子。以上。以上。これ。お、いいじゃん。髪がボサボサになっちゃったりも。直して直して。はい、じゃあこっちも見てみましょう。クマ。なんで？なんで？みんな猫耳ついてる。バッグ。スマホ入れじゃない？袋じゃないよね。カバンです。あ、ちょっとね、アイロンしなきゃいけないんだけどね。何これ？ズボン。スケよ。スケスケ。スケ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 じゃないよ、大丈夫だよ。スケスケ。スケスケじゃない、大丈夫だよ。スケ。薄いけどスケはしない。ほらスケスケ。ほら見えるよ。な。
これが上ですね。裏ないよ。え？裏ないこの白い。え？白は前だけじゃないのきっとデザイン。デザイン。デザインこう後ろがなんかセーターっぽくて前がトレーナーっぽい。変わってるでしょ。うん。じゃあ見た一通り。見た。では頭の中で最初に見たコーデ。ちょっと並べてください。着てみた方がいいかスイちゃん。着てみて最終ジャッジでいいか。絶対ママ。そんなことないでしょ。俺のママ。なんで？ひどい。スケスケじゃないですか。ママ。スケスケのママ。やめて手見えるよ。スケスケのママってやめてくれるかな。じゃあちょっとね、かわいい。かわいいじゃん。あったかいでしょ。うん、じゃあとりあえず着てみよう。うん、着てみよう。着てみて決めよう。じゃあちょっと一回ね着てみまーす。バイバーイ。決まったりみどっちがいいか、うんうん、じゃあどっちのコーデが良かったでしょうか。ルルルルルルあなんでですか。勝敗はああいうの慣れてる。ああなるほどね。それだけ、うんこれは好き。あ、それは好き。これも好き。あ、それも好き。スケスケ。やっぱそのスケスケがちょっと嫌だった。でもいいよ。でもいい？でもまあ両方ともまあ良かった感じ？うん。悩んだんだ。悩んだ。うん。んだでも悩んでない。もう最初からこっち見た時から。あら。もこれいい感じ？こっちのコーデ。あら、今着る。うん。あら。あ、ちごちごちご。じゃあどっちがママのコーデでどっちがスイちゃんのコーデだと思う？見た時から知ってた。見た時から知ってた？どっち？スイちゃんこういうやつ選ばない。さすがですね。もう。わかっちゃうんだね。わかっちゃうね。すごい。じゃあスイちゃんが。あ、ピンポーン。で、ママこれ。はい、ピンポーン。すごくない？すごい。え、でもどう？ママとリミの、あ、シーちゃんのセンスは、うん、いい、うん？よかったよね。とか、あの想像して買ってるから、うん、サイズとかも多分これで大丈夫かなみたいな感じでね、うん、選んでるのに案外なんかマッチしてた。もっとなんか。ちょっとサイズ間違えちゃったかなとかね、心配してたけど、うん、案外ぴったりだったよね。よかったです。着れそう、うん、だよね、うん、もう気に入っていただけて嬉しい。よかった。何やってんの。髪型がお揃いかな今日で。これも上もこの前ね紹介したけどお揃いのシーインです。こっちがグレーで、こっちが、リミが、紺。紺だね。今日は顔が聞かせる、私。確かに。まあ、部活終わりなんでね、しおちゃん、ちょっと、はい。はい、ということでね、今日は、リミちゃんのお洋服を選んでみた、どっちが気に入るか対決ということで、対決してみました。はい。はい。ということで、気に入っていただいてよかったです。よかったです。着てくださいね、ちゃんと。あ、明日。明日来た、うん、ということでそれではバイバーイ。グッバイ。